箱館市交通部500系電車は1948年に登場した箱館市交通部の路面電車車両である。輸送力増強のため1948年から1950年にかけて日本車両製造で30両が製造された大型の3扉ボゲー車である。箱館市電では1936年導入の300系以来、 かつ戦後初めての新造車である。設計は、戦前に運行されていた大型ボギー車50型や1934年の函館大化の復興にあたって大化に強い反構成者として設計された300型を手掛けた、函館市交通局の白旗譲り技師が行ったものである。本形式は、函館市電で最大量数を誇ったが、 1980年代後半以降は、老朽化や路線の縮小2000系、3000系、9600型といった新型車の導入により淘汰が進み、2020年現在は501号と530号の2両が在籍している。530号は現在函館市電の一般営業車両としては最古産の車両であるが、函館市企業局は、 同社を透明維持する方針である。30両前車が日本車両東京支店わらび工場で製造された。日本車両には1948年10月に日本車両東京支店わらび工場で撮影された501号と1950年11月に函館市交通局駒場車庫において撮影された530号の落成写真が残されている。内装。 ファイル、サムネイルに三3 5 x に三3 5ピクセル、走行音2020年12月16日録音、鉄道雑誌、鉄道ファン1971年7月号、箱館市電300系単車姿を消すのレポートには、1948年秋に、新造ボギー車500系重量が、箱館市交通局に到着した旨が書かれている。本形式は、入時。 終電装置としてビューゲルが装備されていたが、1962年から翌年1月にかけて全車 Z 型パンタグラフに交換された。本形式は運用当初より乗務員3名で運行されていたが、人権施設役のため1963年11月より中扉を閉め切って前後に扉のみの仕様となった。なお、重量の中扉部分には、 座席が設けられ、定員も90名に増加した。706系、710系、800型に続いて、1970年から翌年にかけてワンマン化改造が実施された。改造では、正面窓の拡大や、上高扉の自動化、後扉の閉鎖が実施され、閉鎖が解かれた中扉は2枚引き戸から1枚引き戸に改造されている。後扉については、 改造により埋め込まれたが、扉の痕跡は確認できる。1971年から翌年にかけて、当時在籍していた27両に暖房装置が取り付けられた。この暖房装置は、灯油燃焼式で、1969年に7 0 6系7 0 6号に試験的に取り付けられ、好評であったことから、本形式にも採用された。505は1987年1月。 国鉄五両閣工場で前年に更新された7 1 0系7 1 1号に準じた車体に更新され、501に改版された。509号は1987年3月に実局工場で貸切専用のカラオケ電車に改造された。車内にはカラオケ装置やテーブル、冷蔵庫や流し台などが設けられ、塗装もマルーン基調のものに変更されたが、 1996年7月に廃車となった。なお、同社の廃車前の1995年7月に501の車内にシンセサイザーカラオケ装置やテーブルなどが設置され、2代目のカラオケ電車として竣行した。現在はアミューズメントトラムと改名して引き続き運行中。ニス塗りの窓枠登場時の塗装は上半分がマンチュアサンドライト、下半分が マジョルカブルーのツートンで、これは300型に習ったものであった。1975年頃には510が、当時の標準色であったクリームと薄緑のツートンに塗り替えられたほか、この頃から導入された CM カーには本形式も起用されている。1988年からは一部の車両が、アイボリー基調にライトグリーンの帯が入った塗装に塗り替えられた。 530号は2008年頃に新標準色から登場時の塗装に戻され、窓枠もニス塗りとなっている。501号はアミューズメントトラムとして、下記のカラオケビール電車などに使用されている。また、個人やグループでの貸切運行もある。530号、映画撮影のための貸切運行の様子。530号は運用は、函館競馬。 箱館港祭り会祭日などの卓脚機の増車が中心であるが、路面凍結が発生するような厳冬機には、企業局内ではフランジ付けと呼ばれる。始発前や始発の営業列車として、線路上や線路と舗装の隙間に入り込んだ雪を取り除くなどといった、軌道上の安全確認の業務を担っている。また、501号と同様貸し切りも可能。 また JR 東日本が運行するクルーズトレイントレインスイート式島の3泊4日コースにおける自由時間で530号を利用者用に貸し切ることがある。TV や映画のロケにたびたび用いられることがあり、最近の例としては2015年に NHK で放送されたブラタモリ、箱館の夜景や2016年に公開された映画世界から 猫が消えたならまた2017年5月1日日本テレビ系列で放送された、笑い神様は突然に、のロケに使用されている。1963年8月、宝来町電停付近のカーブで524が脱線、対抗の518と正面衝突した。これにより大破した518が廃車となった。ありがとうございます。